エンジョイパチンコライフ。ザ・イクサ、ルールを説明します。実戦時間は5時間、投資上限は無制限、パチンコ、パチスロどちらでも OK な自由な立ち回り、プレイヤーは1日の最高出玉で競い合ってもらいます。まずはどこの台に行くか。私ここのお店のイメージがすごくガロのイメージなんですよね。やっぱガロに行きたくなってしまうこの気持ち。でもさ、この感じだからさ、今松葉杖なのであんまりそのいろいろ見たりとかができないのであれなんですけど、ちょっと悩んだんですけれども、まあ、こちらのお店、まあ、ちょっとあの台間も広いってのもあるのでちょっと角台ではなくこちらの、角さんで、またもやガロ。前回ちょっとガロで全くもっていいところが見せれなかったのでリベンジ頑張ります。ザ・イクサ。というわけで本日のザ・イクサ、相変わらずのガロ金色なれです。こちらの玉三郎糸魚川店さんでのイメージが、私ガロがすごく良さそうっていうイメージがあるので今日もガロから攻めていきたいと思います。まあ、今日も己の記録を抜くために頑張る。よし、行くぞ。とりあえず、まあ、拾って何昼くらいになっちゃうとこちらのお店結構稼働が良くなっちゃって動きづらくなっちゃうので、まあ、それまでにあまりにちょっとなんかまずそうだなと思ったら移動もできるんであればしたいなと思ってるんですけど、いやでも前回ガローで全くダメだったのでさすがに2連続ダメはねないでしょ。いやとか ないでしょというかそうであってほしいっていうないでしょと思いたいんですけど、そうですね、ちょうど190回転2500発でなのでちょっと私は他の台に移動しようと思います。ザ・イクサ。というわけで、2台目のガロに移動していきました。よし、これでは当たるといいな。まあ、あとは様子見ですよね。まあ、とりあえずダメそうだったら、まあ、早々に移動っていうのもありだと思うのでまずは様子見からの本日初の疑似さんです。でも緑やっぱり緑なんですね。
赤は来てくれない。あとはあとは一応返信はしましたが、まあまあまあ見ましょうよ。うん、知ってた知ってたけど、今日初めての疑似さんからのあの一応 SP リーチなので、ちょっとねあの微妙なところではあるんですけど、頑張るか。ちょっとだけ頑張ろう。てかこれでやめたところでじゃあ次どこ行くのっていう話なので、まあ正直、まあ、どうしようかなと思ったんですけど、まあこの台が若干まあ微妙っていうのもあって、でもうあとちょっとしたらまあ午後になっちゃうっていうのもあるので、午後になると本当に移動ができなくなるので、私はちょっとまた3台目のガロに移動しようと思います。ザ・イクサ、だいぶ私ちょっと見られてるんですけど、こうなると結構やばいです。でもこれで当たってくれれば、当たってくれれば取り返せるの。まああとは正直なんかもうここまで来ると、あの粘れる台じゃなくてもいいから、さっさと当たって欲しいです。もう正直な感想、もうさっさと当たってほしい。多分私が2台目に打った台が今のところ空いていて、まあ、その台の方がちょっと粘れそうな感じはあったので、ちょっと最後多分移動せずにそこで頑張ってみたいと思います。ザ・イクサ、元打った台とか言っといて、その隣が00だったんで、こっちにもう一回触ってみようと思って、すごい悪あがきですよね。頑張ります。ちょっとこれでダメだったらどうしよう。継続、あ、激アツ鉄だ、チャンスか。疑似に止まりですね。あ、嘘だ、疑似さん、引っこ抜けば、おう、ブルブルした。頑張って、お願い。いやでも今日一暑いリーチだったと思う、多分。まあ、あれタイトル青でしたけど、エフェクト多分ね、頑張ったよ。ちょっとこの台に期待をする、私頑張ってくれるかもしれないじゃん。やっぱりその当たるか当たらないかはパチンコの場合どうしてもね、その時の運になってしまうので、スロットみたいに天井があるわけではないので、ひょっとしたら今日その1日当たらない可能性もあるんですけれども、なんとか頑張って当てたいところではありますよね。
と、リーチはかかったけれども、漆黒がろ、一応ブルブルは来ましたけど、おー、ああログバイブ、いやお願いしますマジで。73回転、やっと本日初当たりですね、初の大当たり、まあ、ここはしょうがないです、しょうがないです、あとは ST にいてくれれば、やったー当たったお願いします本当に。ああ。ビビビビビ言われなかった。やった。いやー、ありがとうございます、超嬉しい。どうしよう、 ST 当たる気配ないんですけど、星 3.5 どうですかね。えい、ありがとうございます。頑張ったのに。でもなんかこのライ頑張る日はあったよね、絶対。
金色ガロリーチですね。何何ここでわからないのがまだ打ってない証拠。私いやー、ちょ 3D は出てるんですけど微妙だな、わかんないな。そんなすぐ当たるかな。ブルブルもないしな。よし、お願いします。ですよね、そんな簡単には当たんない。でもゆらゆら、始まっちゃった。はい、というわけで、ちょっとね2連だったので、まあ、まだ制限時間もあったし回したんですけれども、残念ながら時間が来てしまいまして、一応当たり後331回で回して1箱弱、残ってはいるんですけれども、残念ながらタイムアップということでここで実戦を終了したいと思います。ザ・イクサ。はい、実戦が終了いたしました。結果、1300玉ぐらい一応当たって ST も入れたんですけれども2連ということで、ちょっとね引きが弱かった。隣の方 ST 中結構ポンポン当ててたので多分私の腕の問題だと思います。で現状私の3万何千発が何千発だか何百発だかが、今トップということで、今回も自分の記録は抜けませんでした。ただ、前回、自分の記録が抜けなくて多分出玉がなかったと思うんですけれども、まあ、今回ちょっと出玉ができたので徐々に徐々にねそれには向かってる。なんでもしまた自分の記録を抜く機会がいただければその時こそ3度目の正直って言いますしね、頑張りたいと思います。まあ、ただ私個人の結果は残念だったんですけれども周りの方は結構出てましたし、あとは寝台とかも朝一から埋まったりとかしていたので、でこちらのお店、なんといっても6レート、まあパチンコで3レート、スロットで3レート、合わせて6レート、楽しめるお店となっております。ぜひぜひ皆さんお近くの方は遊びに来てください。今回もダメでしたね。なかなかパチンコは難しいです。当たってくれてなおかつ連チャンしてくれないとちょっときついというのはあるんですけれども、まあ、もしかしたら今後、まあ、今現在の記録を抜く方がもしかしたら出てくるかもしれないので、次回以降の番組もぜひぜひ皆さん楽しみにしていてください。ということで本日はナナコがお送りしました。皆さん次回もお楽しみに。バイバイ。PTube はこんなに楽しい。人気パチンコパチスロ動画がいつでも見れる。人気ライターの来店情報もプッシュ通知で届く。PTube ダウンロードしてね。えいえい。